なんだよ。なんだよ。どこだよ。今回は君たちをとあるワールドの地下に埋めた。なんか地下だね。犯罪なんだよな。そうだよね。生きてるけど。普通に犯罪なんだ。君たちは今酸素が充満している小部屋に閉じ込められている。はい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 。なるほど。ここから脱出するためには、この地下のエリアのどこかにある脱出ボタンを見つけて押さなければならない。マジで重いな、だいぶ。そう、ここから脱出するためには、地下に広がる洞窟の中にある脱出ボタンを探さなければならない。ただ、今回は座標を見たりすることは許されている。はいはい、おー、なるほど、なるほど。なので、3人で合流することは容易だろう。なるほど。うん、なるほどね。ただ、ボタンの座標は明かされていない。あ、そういうことか。そしてこの地下には洞窟などがたくさん存在している。はい、うんうん、そのどこかにヒントを用意している。おー、ヒントは、そのヒントには脱出に役立つ情報やアイテムが入っている。なるほど、うんうんうん、なるほど。そしてそのヒントの場所は一つ取るたびに座標が明かされる。うーん、次へ次へ行くのね。つまりヒントの座標が明かされた時に、まあ一番近い人が取りに行ったりなるほどね。でうまく情報を集めることができる。わかりました。なるほど。そしてその小部屋の中にチェストを用意した。ほうほうほう、はい、その中に入っているアイテムを使用してくれて、いいんですかこれ。すごいな、耐久力レベル99みたいになってる。すげえ。旗もあるの。効率強化10、えぐいな。このツルハシを使用して地下を掘り合流して構わない。わかりました。なるほど、なるほど。それではルール説明はここまでだ。旗もあるんだ。オッケー。では検討を祈り。わかりました。じゃあ行きますか。ちょっとまずさ、みんな座標言っていいんだよね。言っていいっすよね。じゃあおのおの言うか。まずおのおの書いてみる。そしたらそうだね、まあ、こんなもんやね。俺は、俺は、あ、キヨキヨ。そうか。あれあれ、大原近くね。めちゃくちゃ俺と高さは、高さは、あ、高さもあんのこれ。そっか、高さもあんのか。ちょっとそっか、俺だいぶ下。あ、高さ42だ。俺13。じゃあ改めて書いておこう。俺がこれだな。あ、みんな、じゃあ近いな。ああ、近いな。これなんかネクストイント、あれネクストイント来たんだけど、もうすぐマイナス130の11の751。ちょ、ま、3人合流します。ちょっとあれ どっち行けばいいんだ。大原めっちゃ近くね。俺死ぬほど近い。死ぬほど近い大原。じゃあ大原行ってよ。そしたらちょっと俺適当に掘っていいですか。なんか確かに。タイタイ合流しようよ。待って、ゾンビいる、ゾンビいる。合流意味ないこれ。さては129だから、みんなみんな13とかにいいのね。オッケー。そうそう、低いんだよね。そうだね。ワンチャンだから高いところにヒントが出る可能性もあるから。ああ、そういうことか。ああ、あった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 。お、どうだった。これ宝箱割って、はい、この半径30マスにボタンはないって書いてある。うわー、いらんなそれマジで。その情報いらな。その情報マジでいらないね。あ、これ廃校だ。これ階段とか作ったわ。ほら毒蜘蛛、毒蜘蛛、廃校の毒蜘蛛でかってた。危ねえな。なるほどね、そういう感じか。落としてる。あ、すげえ。これ作っちゃっていいんだよな。あ、いいと思う、いいと思う。これ何でもありでしょ。じゃあ階段作ろう。ちょっと俺廃校から作る。オッケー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 。取ってくる。階段作る。洞窟出たけど特に何もなさそうではある。え、みんな、うわー、いるな。なんか、なんかみんなの方行きたいな。寂しい。あ、いるいるいるやん。あ、いるよ。あ、いるわ。なんかちょっとそっち行こうかな。もう無造作に持っちゃってもいいんですよね、別に。いいんじゃない、さすがに。なんか、まあ、掘ってる音する、掘ってる音する、掘ってる音する。あれ、マジこれ大体だ。あ、いるやん、いる。大体だ。おー、ほらいた、ほらいた。二人目。大体下マグマだから気をつけて。そっか、マグマあんのか。直下ボールとか危ないね。だからスケルトンいる。うん、よいしょー。もうもうもう俺めちゃくちゃ直進、直進掘りというか、なんかもう、あー、待って、誰か今左後ろにいるよ。俺いる。そんなやばい、いるから。俺が誰だ、誰だ、誰だこれ。あ、大原だ、大原、大原。俺今スニークしてる。大原、大原、あれ大原スニークすんだ。あ、ほんとだ。おー、お疲れ様です。いいね。うい、ネクストイント来たぞ。だから何か合流しない方がいいのよ俺は。マイナス、あれ、合流したとってやることねえなって感じ。確かに確かにね。悲しいこと言うね。悲しいね。796、79、あれ、俺796、
誰が一番近いか。結構行けんじゃん。俺行くよ。じゃあ俺行くよ。オッケーオッケーオッケー。我々が近いっちゃ近い。うん、急遽行きます。範囲外に出た、うん、うわ、これシャベル欲しいな、これ。木取りたいんだけど、はい、この廃校敵が多くて多くて。なるほどね。はいはい、なるね。796796。いや、取るぞ、ボーボーされるわ。でもこのさ、このなんかあの何座標のあれヒントさ、さっき何だっけ、ここのこの付近にはないみたい言ってたでしょ。クリーピングオベーション、クリーピングオベーション、危ね。クリーピングオベーション危ないね。あ、危ね。ちょっと一回ヒント取りに行きます。おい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 、敵が多い敵が多い敵が多い。すごい長いね、洞窟に出たよ。お、796。もう掘ってたらそのなんか目の前にあるとかいう可能性もあるからね。これ、うん、なんかね、ありそうだね。18。めちゃくちゃ強い橋振り回してるだけだ。危ない危ない危ない。うわ、廃校危ないな。マイナス98。あれ、行き過ぎた、行き過ぎた。あれ、めちゃくちゃ行き、あれ、ダメじゃん、俺。全然違うとこいる、俺。嘘でしょ。全然違うとこにいる。なんでね、なんでね、それ攻めないで、そうやって。いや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 、先生。あ、待って、なんか誰かいるぞ。あれ、この辺にある。あ、ウーパールーパーだった。え、いやいや、本当に。あと4、あと4だから、よし、ここ掘ってきゃいいんだね。4、ここ4でしょ、4。うわ、マグマ怖いな。俺あるあるでね、こうとんでもないとこいんだよね。そのあるあるぜ、めっちゃやめてほしいんだよ。俺あるあるでマイナス、めちゃくちゃどうでもいいあるあるだな。ちょ、あ、この辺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 だよ。で、あれ、そうで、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 テキスト100、790。あ、これ鉄斧でいいのか。おい、見つけたぞ、多分。え、なんか、え、俺見つけたんじゃないこれ。何を、ダッシュボタン多分、だってアメジストの間があって、なんでさ、俺がさ、まだ見つけてないのにさ、ヒントをさ。あーた、ヒント、ちょっとヒント一回、ヒント一回見せて、ヒント、ヒントお願いします、ヒントお願いします。一回行きますよ、せーの、ポン。ボタンは目立つところにあるって書いてある。うん、アメジストの中にあるんだよね。ボタンですか、それは。ボタンがね、その各々の色でね、羊毛の上についてる。おっと おい、大丈夫かこれ。見つけてしまったぞ、一瞬。マイナス132、13。いや、おっとっとっと、このヒントいかんやろ、もう。まあ、ヒント、うん、どうします。いや、ヒント いかないでしょ、だって。じゃりだ、あ、キュウキュウいる、キュウキュウいる。あ、いるの、これどう、これどう見ても脱出ボタンですね。いるの、どこいるの、どこいる、キュウキュウの上にいます。上にいる、頑張れ、キュウキュウ。いるやん、いるやん、いるやん、いるやん。オッケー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 、いるやん、いるやん、いるやん。もう、もう掘り荒らかし、掘り荒らしてるから俺。あれ、どこだ。あ、痛い痛い、見て見て、痛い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 。どうもどうもー、どうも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 。どこっすか。驚くなかれ、ここよ、アメジスト部屋あって。おこれどう見ても脱出ボタンですね。どう見ても脱出ボタンでしょ、これ。ゲームスター、ちょっと一回押してみようか。これブラフかもしんないけど、偽物説あるもんな。オッケーオッケー、一応乗っかっとこ、乗っかっとこ、乗っかっとこ。オッケーオッケーオッケー、いろんな、いきますよ。はい、せーの、ポン、こち。あれ、嘘だろ、おい、嘘やん。スカあるやん。え、そう、スカあんの。え、え、じゃあ、え、嘘でしょ。ヒント行こう。まあまあ、こんな簡単なわけないもんな。ちょっと、ヒント行こう。なんだ、マジで浴びられたやん、俺ら。どや顔してたのに、俺。うわ、ムカつく、これ。嫌がらせじゃん、ただの。いや、絶対ゲームマスター笑ってる、今。ニヤニヤしてんだろうな。絶対ニヤニヤして、クククククとか言ってるわ。うわ、マジか。ヒント行くか。もう3人揃っちゃったから、もう永遠にヒントに行く回だよ、これ。もうマジか。ちょ、逆にばらけた方がいいか。そうだね、俺ばらけた。木とか集めたほうが。木欲しいやつ。あ、そっか、木、もう大原めっちゃあんの。まあ、斧が手に入ったから。確か斧だけ作りたいね、ちょっと。なんなら、なんか敵用に。うん、なんか、うわ、村人ゾンビよ。オッケー、ちょっと木ちょうだい。あ、なんか木あるわ。なんかあんの。なんか俺木あったわ、すまん。いや、それはいいんだけど。うん、うん、ちょっと待って、一応盾作ってから行こう。なんか見つけた？なんかあった。石斧作ります。あ、休憩さんしろ。痛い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 。
痛い痛い痛い、クリーパーだったら危なかったな。オッケー、ちょっとこう分散するか、もうさ、ちょっと別れよっか、こんなとこ行っても意味ないから。もう痛い痛い痛い、これなんだ、え、どうした、うわ、クリーパー、いや、なんかグローストーンの壁が、マジで、ちょっとクリーパーアップで、グローストーンの壁、それやん、絶対これなんだ。オッケー、もうそいいやん、もうそれでいいよ、もうそれと、それだそれで、それだ、あ、ボタンある、ほんとだ、グローストーンが、またスカなんじゃないのこれ、どうせスカでしょこんなの、わかりやすいとこ大体スカなのよ、確かにな。確かに、でもボタンの色違くね、あ、黒いわ、ほんとねえ、こっちこっちこっち行くわ、そっち、あー近いよ、ちょっとヒント行きたいな、どうせスカだから、このうわ、これで終わるかもしんねえだろ、あ、これ全然信用してないじゃん、ゲームマスター、いや、これ確か色違うね、全然ボタンの、そうそうそう、じゃあ行きますよ、やるか、オッケー、はい、せーの、ポン、よし、うわ、もういいよ、もうマジやん、これはい、次、次、次、あー、ほら閉ざされた、やりおったな、ちょっと、ヒント行こう、ヒントヒント行こう、ちょっと、ただ、ちょっとお願いします、マイナス132の13、オッケー、ちょっと俺もあえて離れたとこいるわ、もうオッケーオッケー、うん、ちょここ廃校でなんか危ないし、なんか危ないね、モンスター多いから、モンスター多いし、なんか死ぬほどゾンビいる、なんだこれ、ちょっと俺もなんだこれ、そんなにやばい、なんか10体ぐらいゾンビいた、怖っ、あ、すげえ、なんかこれ誰かが来たと、うわぁ、敵めっちゃいるの危ないな、ね、うん、ね、ちょっと逃げよ、マイナス132、岩盤で囲われちゃってんな、うん、このツル足が最強だから、でもこれ最強すぎてマグマとかに突っ込まないようにしないといけない、そうだね、なんかチェスト1個あるんだけど、このチェスト誰んだろう、あっこれあれだ、オーラが取った、この半径30マスにあったやつだったわ、あ、なるほど、あ、あれか、マジなんだよこれ、誰かヒント言ってる人いる？俺もヒント直行してる。あ、センキュー。直行してるか。オッケー。うん、もう部屋作ってよっかな、こうやって。つらして掘って。もう。暇やん。天井ぶつかった。あ、ね、そっか、高さもあんだ。そうだ。ダメだ。じゃあ、この作戦ダメだ。お、あった、お、どう、ヒントは。いくよ。うん。ボタンの近くにはマグマがある。だそうです。しかも目立つところにあるマグマが、マグマがあるってことは結構低いから深めの場所だったりする、深め、深め説あるな、あれ待って、なんかあ、これ、あ、誰か決めた、チェスト壊そっか、これ壊す、オッケー、取ったやつは壊そう、なんかすげえ、あって思って、あれってなるよね、あれ、あ、なんだこれ、タイタイのリスポーン地点だこれなんか黄色のマットあったから、あー、俺のリスポンス、しかも近くにマグマあったし、お、なるほどね、タイタイの横にあるんじゃないの、いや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 、そういう時大体キヨキヨの横やからキヨキヨのリスチーのちょっと周り掘ってみるかなんでこんな感じ、誰かいるな、これが、あ、タイタイいるやん、俺今ね、ちょっと上の方に向かいつつ、つづりのことに使う、あ、痛い痛い、お、まあ、大体縦横100ぐらいかな、大きさ、なんかそうだね、岩盤で囲われてる感じで言うと、うん、今ちょっと一辺掘ったけど大体100ぐらい、高さがね、どれくらい目立ってるかっていうのも大事で、まあそうやな、ヒント、田舎のイオンぐらいかとかめっちゃ目立つやん死ぬほど目立ってるやん、まあ、あとはその田舎のパチンコ屋ぐらい光ってる、もういいんだよ、同じなんだよマグマ見っけたけど危ないな、これ、そうなんだね、危ないんだよね、マグマ垂らして、そう、危ない、入り口封鎖入っちゃう可能性もあるしね、目立つとこ、いやでもさ、あれ、あー、マジか、ネクストヒント、ちょっと、マイナス132、13、あ、俺近いな、131、なるほど、俺行ってくるわ、オッケー、ちょっとただ読み上げてくんね、もう一回、オッケー、マイナス132の、うん、痛い、13の731の731の13、そう、俺いるところやん今、100、マイナス132の、マイナス132、オッケー、行きます、俺も死ぬほど近い、
あ、本当に。もうじゃあ2人で行くか。君たち近いんだ。痛い。な、俺死ぬって。これ座標死ぬ。後ろからすげえ。あれなんか見つけたぞ。あれ大原いる。あ、クリーパー。おお。あれこれさ、あれやない？これさ、あのさ、すげえ蜘蛛の巣があんだよね。いや、さっきそこ俺見たのよ。俺も蜘蛛の巣は嫌だなと思って避けたけど。で、マグマあんのよ、近くに。剣作る？ちょっと痛い。よし、わかった。剣作る。よし。すげえ蜘蛛強い。痛い。なんか死ぬほどゾンビが引っかかってる。マジか。これ俺多分一番最初に俺見つけた場所だ。あ、黒曜日エリア。そう、いや俺もね、なんかさっきガンスルーしたわ。そういえばちょっと一回行ってみる。行ってみますか。じゃあこれが鉄に余裕あるんだったらあれ作ってもいいと思うけどね、ハサミ。はあ、はあはあ。あ、俺今溶岩ばらまいてるから気をつけて。それな。めっちゃ燃えてるなと思って。どうしてそういうことするんだよ。いや、あのね、蜘蛛の巣焼いてんのこの人。あ、なるほどね。マグマで一生懸命焼いてんの。急に危ないこと。そう、確かに。ちょっと一回ここ、え、絶対もうちょっと壊しちゃう。もうこのね、蜘蛛の巣の近くマグマもすごい流れてんだよ。はい。ちょっとこの辺掘ってみるか。ほら、マグマもある。しかも見やすい、開けてる土地。ちょっと一回ここら辺。731の。あ、どうした？なんか掘り当てた。なんか掘り当てた。俺掘り当てる力めっちゃあるんだけど。何を掘り当てた？あのね、溶岩があって。ないな。うん、溶岩があって。シーランタンの床。シーランタンの床。おお、ぽいな。焚き火がある。来た。これじゃね。じゃあ行っていい？座標言うよ。ここのヒントが、ちょっとこのヒントは何なんだ。ないことある。ちょっと132の。うん、なんでないんだろう。ちょっとこの辺もちょっと取ってみよう。この辺もね。あー、ない。ありました。あ、待って、チェスト行きます。せーの、ポン。わ、待って。今そこからまあまあ近いかもって書いてある。俺んとこじゃないの。ちょっと行こう。タイタンの座標を。タイタンの座標プリーズ。197。今ね、キヨキヨのネームタグ見えてる。え、めっちゃ上じゃね。大体天空やん。え、あれ、なんかミスってる俺。あ、197じゃねえや。197じゃねえ。すまんすまん。あれじゃん、あの人じゃね。あれ、なんか間違えた。あれ大原。いや、待って、なんかミスったけど。いるやん、いるやん。2人いるよ。俺ここにいる。ここにいる。ほら、いるこっちなんかいる。あ、ほんとだ、それっぽい。絶対これでしょ。おお、開けてる。めっちゃくちゃ開けてる。こっちオッケー。で、マグマが流れてる。なんかいいよ。焚き火、オッケー。しかもまあまあ近い。オッケー。もうこれは確信でしょ。確信。よっしゃこれでしょ。じゃあ行きますよ。はい、行きます。頼む、これでやってくれ。せーの、ポン。いけ。あれ、いや、来た。おいえーよっしゃー、ナイス。大体うーわー、てかよかったね。あの、まあまあ近いかも。よかったわ。よかった。いや、大体マジファインプレーだし、最後ありがとうございます。いやー、おー、GM さん引き当てるね。いや、俺強いのよ。強運の持ち主なのよ、俺。あれ、今日全部大体引き当てた。あれ、大原も行った。大原も行った。大原も1個引き当てた。なんすか、あのスカ、マジで。いや、もうかかるかなと思ったら見事に引っかかってくれて、ちょっと。いや、ちなみにまだあるんですか、スカは。もう一個。あー、もう一個。そんなんだ。ただこう、ヒントが出ていくと絞れるようになってる。なるほど、はい。なるほどね。予想通り、あの、ニヤニヤしながらグフグ笑ってました。グフグ笑ってた。いや、ありがとうございました。いや、北区のね、連携良かったね、今回ね。良かったね。良かったね。ということで、今回はですね、はい、クリアできました。ありがとうございます。おはようございます。毎日17時30分プレミア公開してますんでね、ぜひともチャンネル登録していただいて、また見てくれたら嬉しいなと思います。シュッス。ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。これ地上には出れないんだね、クリアしても。あ、そうだよ、確かに。確かに。そうだ。クリアって称号もらっただけだ。